じゃあ釣れたから入れます。うん。顎にかかってる。座ってもらっていいですか。これなんかどうせだから。はい、これから釣った魚を焼いて食べたいと思います。で、ここは直火 OK の場所ですので、かまどを作って炭火を起こして焼こうと思います。はい、今火をつけました。来ました。そう。ずっと特になんか人工って多分許されるけど、人工にどうするかっていうのが言ってたので、それがずっと頭に。じゃあもう50でスイッチが入ってます。ニジマスの塩焼きの完成です。では、いただきます。
よく焼けててうまいです、やっぱ外で食うと美味しいですね。いただきます。